先週17日夜に発生した豊後水道を震源とする地震では、宿毛市で震度6弱を観測。高知地方気象台によりますと、豊後水道を震源とする震度1以上の地震は、今日正午までに県内で54回観測されています。宿毛市では、1人が軽傷、2人が重傷を負いました。地震から1週間経った今も、屋根にブルーシートがかかっている住宅があります。宿毛市によりますと、昨日時点で家屋の被害程度を証明する罹災証明書を18件、保険金の請求などに必要な被災証明書を225件発行しています。今日も市役所には市民が書類の申請に訪れていました。ガラスの処分とか、食器の割れたのとか、そういうのを捨てる袋をもらいに来ました。起きのが来ないのを祈るばかり。こちらは宿毛市社会福祉協議会です。一人で片付けが難しい高齢者などを対象に、職員を派遣して被災者の支援を行っています。どうしても周りの方の支援が受けられない、支援につながっていないという方に対して、ボランティアという形になりますので、そういった方がいらっしゃいましたら、宿毛市社会福祉協議会の方にお問い合わせをいただければと思います。電話番号は0880657665、平日は午前8時半から午後5時15分まで、土曜は午後0時半まで受け付けています。なお、地震発生後に立ち上がっていた宿毛市の災害対策本部は、今日午後4時20分に解散しました。また今回の地震で宿毛市では、被災した方々を支援するため義援金を受け付けています。振込先は四国銀行宿毛支店のご覧の口座です。市役所や支所に設置している募金箱や窓口でも受け付けています。